釣れた。ほい。やったー。うわー。やったー。すごい。移動してきました。じゃあ早速先ほど釣ったはい。このアイナミちゃんで何をしますか？はい。刺身と煮付けを作ります。いいね。私アイナメって実は食べたことなくて、だから今回初なんだけどすごい楽しみ。お刺身でも食べれるんですよ。そうですね。釣ってくる前にここにスタジオに来る前に血抜きしたのよね。そうですね。血抜きして鮮度を保つために鮮度を保って持って帰ってきました。そうですね。やっていきましょう。疲れてますね。だいぶ疲れてます。元気ない？元気ない。寒さでちょっとやられた。いや、わかります。もう背中がすごい痛い。声も出ないし、声張っていきましょう。頑張りましょう。じゃあクッキングスタート。スタート。じゃあお願いします。私がやるんですか？私がやります。どっちでもいいですよ。どっちでもいいですよ。やりたかったらどうぞ。じゃあちょっと先ちょっとだけもう手洗った。じゃあ鱗取りからですね。鱗取りから。じゃあ鱗を取っていきます。これはもうあれですよね。逆らってですよね。こうですよね。そうです。頭を押さえた方がいいかな。頭を押さえて、こうやって。はい。確かにやりやすい。頭を押さえて、はい、尻尾から頭にかけて、あとヒレの際が残りやすいので気をつけてやってください。ここね、ヒレの際。ちょっと待って。歯痛いね。痛いですね。歯痛いね。刺さるね。いや痛い。ここはさ、口当たり、舌触りに関係するからちゃんと取らないとだよね。そうですね。煮付けにする場合は特にね。はい。やだもんな。この感触。いやーでも本当に鮮度がいいからキラッキラしてるね。2時間前まで泳いでましたからね。2時間とは言わないか。1時間前ですね。1時間前だね。いい感じ？いい感じだと思ったら採点しますんで。いい感じだと思ったら採点しますんで。わかりました。はい。やば。厳しいです。全然ダメだ。どうでしょうか。お願いします。はい。採点を。はい。残ってますね。残ってますね。触ったらわかるんですね。触ったらわかりますね。まあ70点。全然ダメじゃん。何触った感じ？ごめん、どういうことかな。触ってみてください。本当だ。全然ダメだ。そっか。でも触ったらわかるんだ。はい。知らなかったそれは。しっかりこんな感じで。際ですね。際。お腹のこの下、ここもあります。ここが。そこ全然やってなかったです。あとこのヒレの裏、ここ忘れがちなんですけど。ヒレの裏ね。ここ忘れがちです。この辺とかね。早速さばきますね。お願いします。いつものあれでいいですよね。いつも通りでいいですよね。はい、大丈夫です。いつものあれ覚えてますか？いつものあれはあれですよね。あれなんだっけ？ちょっと待った。ください。いつものあれでいいですよね。いつものあれですね。頭を落とす。頭はどうしますよね。落とすか、お腹先に出すか、どっちか。どっちでもいいです。じゃあ頭先落としていいですか？頭先落としましょう。斜めですよね。そうですね。
ってます？合ってます。違った？なんか違うような気もする。違いますね。違いますよね。なんかでも大丈夫です。私でも頭落とすの本当に忘れてるわ。大丈夫どうやってやるのか。あ、はい。まあまあまあ。まあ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 。まあ良いでしょう。いやこれ本当にさっきも話してたけど、あら汁にしたら美味しそうだな。僕はこれでこの日でも一緒に取れたはずです。あ、そうなんだ。そうそうそう。ごめんなさい。まあ大丈夫です。ついてるんですよ。これだって絶対あら汁美味しいもん。はい、そうだよ。じゃあこれも処理しましょう。うん。はい。じゃあ今度中さん行きましょうか。私本当に忘れてるわ。本当に忘れてる。びっくりするぐらい合ってるんですよ。合ってます。はい。まあやらないとはしないんだよね。うん。合ってるんですよ。合ってます。あ、怖い。ごめんなさい。気になる。おお、綺麗だね、なんか。綺麗ですね。うん白子ですね。あー、これはいが白子ですか。白子です。食えるかな。指痛いしたら食えると思います。あ、もう手で取っちゃっていいです手で取ります。あ、はい。はい。覚えてます。こはいこを切って血抜きで血を取りますよね。そうです。よし。はい。OK です。じゃあちょっと移動します。今日はこの血もしっかりと。横取りとか買ってあげると横取り、あ、本当だ、取りやすい。あとはスプーンの裏側とか、うんうん。板前さんとかササラっていう道具使うんですけど、うんうん。ちゃんとした洗脳機ね。そう竹串まとめたようなへえ。ブラシですね。うん。ささら。ほんと白くて綺麗だね、身が。そうですね。ね。いいですね。絶対骨に沿ってはい。切る。あれですか。で、逆ですよね。はい。逆って何ですか。こう。はい。力入れちゃダメなのに力入ってたな。あー、ちょっとごめん。でも本当に。下に切れ。下に切る。あ、いい分けてます。うまくいってる。はい。そうなのよ。包丁の角度をちょっと下に向けると。なんか滑るな。よいしょ。いきましたね。どうですか。あ、いいです。師匠はい。イエーイ。こうです。切るときは、はい。内側を切って、で、ここまで切るじゃないですか。はいそしたら、あと、ここ全部切れる。はい。綺麗。はい。ですね。で、ひげは、です。はい。これが煮付け分ですね。煮付けを作っていきます。お願いします。はい。湯通しですよね。湯通しです。トースターの中に入れていきます。あ、もう OK。OK です。はい。もう本当に30秒ぐらいだね。30秒も入れなくていいです、ね。入れなくていい。はい。表面が白くなるくらい。そしたら一回取って。はい。で流水で。水で洗います。はい。鱗とかぬめりとかを。ちょっとこれあれだ。いやー本当に立派これ。いいですすね。ごいよ身が。熱いですね。ああ。水洗
つけ煮汁の方に入れていきま。そうですすね。煮汁は沸騰してから身を入れると崩れるはい、感じになります。じゃあいきます。はい、お願いします。身が下？皮が下？それ別に関係ない。身が下の方がいい。そうだ、落とし蓋の際にクッキングペーパーがある。こんな感じで落とし蓋がないのでクッキングペーパーにします。じゃあ先ほどおろしてもらったので、今まだ骨がここにあばら骨と中骨がついてます。これ取りますね。はい、じゃあ中骨ですね。腹骨はこうなんかすくい取るような感じで、このお腹のあばら骨を薄くついていきます。で、最初結構つまずく人が多いんですけど、ここの骨とここの骨がこうつながってますので、はいはい最初にこう切り離してください。はいはい。切り離す感じで。そしたらあとは沿わせるよ沿わせるうに。ようにその下をこういう感じで薄く薄く。そうですね。はい。はい、取れましたね。これはいい出汁が出るんで、同じように取ってください。はい。このまま骨抜いて刺身にしてもいいんですけど、ちょっと大きいので半分にしますね。はい、ここに血合い骨っていう骨がまっすぐ入ってますので、この横サイドを渡して、はい、骨ごと私が感動してるわ。もう釣った魚がこんなに立派で身も厚いんだね。ああ、そうですね。感動だ。はいこんな立派な魚釣ったんだ。頑張った甲斐が頑張った甲斐がありました2月のね、寒空の下で、はい。さんも持ってますね。あ、本当？はい。嬉しい。うんですよ。うん、まあね、本当にうんだよね。釣れるかどうか。はい、ね。で次は、まあ、皮引いてもいいんですけど、今日皮付きで刺身にしようと思って、はい、このまま一回、この工程は終わり。皮食べれるの？皮もこいいね。れで、湯引きからやっていきますけど、普通の湯引きってこう皮にお湯をかけるくらいなんですけど、アイナメって皮が厚くてそれだと火が通んないんですよ。であと今日は釣りたてってこともあって、身もすごく硬いんですよね。なので、ちょっとこれ丸ごと30秒ぐらい茹でて刺身にします。丸ごとこのまま茹でるんだ。このまま茹でます。はい。大体茹でますね。このまま茹でます。結構茹でても中まで火が通らないので。20秒ぐらい。20秒です。はい。はい。そしたらすぐ冷水にとって、これ以上熱が入らない。じゃあさっきの湯引きを刺身に切っていきますね。ポン酢いいですね。
すごい綺麗。はいさすが塩です。はい。もう身が全くついておりません。そうですね。これもね、なんか後でやられる。あ、はい。ただ、基本はこの山側を向こう側に置いて、この女性と私が。この状態で少し強くして、成形して、目から。難しいことなんです。難しいですよ。難しいですね。難しいです。じゃあ私やってみるよ。はい。そんな難しいことないって難しいよこれは。こんな細く切れないもん。急になんか変になっちゃうかもしれないし。お腹の腹全体でこう押さえて、この辺指から包丁長く使って一発で切りたい。さ、簡単だって言ったよね。簡単ですよ。まあまあ。こうちょっと長く使うのね。そうです。あ、ちょっと師匠、はい。どうでしょうか。いいじゃないですか。これでも OK いい感じです。はい。角を取る。角を揃える。はい。すいません、交代してもらってもいいですか。はい、わかりました。お疲れ様でした。いやー、難しいよ。簡単だって言ったけど。これ変でしょ。こんな感じで、別に。おー、完成。いいね。早速完成しました。お疲れ様でした。お疲れ様でした。もうね、釣りからの移動からの料理でヘトヘトなんですけど。これ食べよう。うん美味しそう。食べましょう。ね、はいいただきます。刺身からいきます。あ、刺身からいく。はい。いきます。いや、食べた。最高。歯ごたえすごいね。びっくりですね。びっくり。美味しい。釣りたてだ。釣りたてだから結構その歯ごたえとかもある。そうです。でもこの歯ごたえいいね。これはこれで美味しいですよね。美味しい。もっと時間置くともっと柔らかそう、くなる。ちょっとしっとりしてくるんですけど、はい、この味はもう釣りたての味ですね。最高。美味しい。次、湯引きしちゃったじゃないか。はい、湯引きいきましょう。この皮がまたついてるのがいいね。そうですね。うちは。はい。コリコリしてる。いいですね、皮の食感が。なんか
湯引きした方がうまみがすぐ出るね。そうですね。美味しい。やっぱそう魚って皮の下に旨味の総称があるんで。だからやっぱこっちの方がうまみがあるもん。そうですね。風味もありますね。これって湯引きしないでも刺身のまま皮付きでも OK。湯引きしないとそう皮硬いんですよ。かなり。あ、この皮付き好きだな。うまみがすごいする。30秒ぐらい茹でましたけど全然刺身ですよね。全然刺身。茹でたって感じじゃない。次煮つけいきますか。皮のプルプルが美味しいですね。やっぱりね、美味しいね。身もすごいとろっと溶ける感じですね。またやっぱ刺身とかとは違う？そうね。うまいですね。最高だよね、つってすぐ。そう、アイナメって煮付けの王様とかが出てるんですよ。そのぐらい煮付けが合う魚で。じゃあアイナメといえば煮付けみたいな。そうですね。この皮が美味しいですよね。最高です。ちょっと私も食べていいですか？いただきます。美味しい。ちょっと皮付きでもいただこう。どう味薄かった？いや、全然ちょうどいいです。優しいお味です。なんだろう、食べやすい魚だね。そうですね。本当にまあ釣れたてっていうのもあるかもしれないけど、全く臭みがなくて。タラに似てる？まあ言われてみれば。いや本当に最高。いや釣り部を結成して初めての釣りだったんですけど。大成功です。大成功ですよね。本当に。もう最高の出だしでした。あんな大きいのが釣れたの。本当だよね。最高の出だし。なんか釣りってさ、本当に釣れるかどうかわからないじゃん。そうですね。行って釣り竿をこう置いてどうなるかみたいな感じだから、ハラハラ感とかもあるじゃん。そうですね。楽しさと釣れるかなとか、それがまたいいね。鈴が鳴った瞬間はね、そう。鈴ね。釣れない時もあるんですけど、それはそれで。ちなみにさ、今まで釣りとか行って、どういう勝率どんな感じ？勝率ですか？行った回数と釣れた回数とか。でも魚によるんですよ。季節？季節にもよるし、魚イカとかだったらもう行けば釣れるような。行きたいのに、イカ行きたいな。絶対釣れるんだ。ほぼ。アイナメはそうですね。あんま釣れないことが多いですね。本当？すごい。今日はだからラッキーですね。嬉しい。ちょっとね、カレーね釣れなかったのは残念だけど、ちょっとまたアイナメとカレーが釣れるの何月って言ってたっけ？あと6月？そうですね。初夏ですね。ちょっと初夏にリベンジしたいね。またカレー。じゃあ釜石釣り部結成第1弾としては本当に大成功の回だったんですね。回ですかね。ということで本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ありがとうございました。チャンネル登録高評価よろしくお願いします。